ようこそ。かなり前に見つけていたこの雲スポナー。ポーションの材料になる雲の目や足場作成に必要な糸を集めたいので、このスポナーを使って経験値アイテム回収トラップを作っていきます。まずはスポナーの縦と横5マス、上2段、下2段を掘っていきます。天井が高すぎたので下のブロックを天井につけよう。ここは海が近いから水が出てくるわ。結構深いから奥にブロック置いておこう。また水攻撃。来た。左には洞窟がありますね。洞窟に敵が湧かないように湧き潰しをしておきます。かなり奥まで続いているわ。スルーしたかったけど倒そう。もう一匹いたわ。どこまで続いてるのこの洞窟。あれ。おー、ダイヤがある。幸運ツルハシでフォロー。ダイヤゲット。大きすぎていつまでも終わらないから。湧き潰しはほどほどにしてトラップの続きを作っていきます。雲スポナー中心に縦横 11×11 高さ5の空間が完成しました。スポナーの上にブロックを2個置きます。次はスポナーが中心に来るように 5×5 高さ2段の穴を掘ります。次は地上につながっている階段の方向からスポナー下まで道を作ります。今立っている場所は壁になる部分です。壁の1マス向こうから掘っていきます。次は線路を敷いていきます。穴の横壁からパワードレール。次はディテクターレール。そしてパワードレールの順に置いたら、3つ目に置いたパワードレールを光らせておきます。パワードレールがあるブロック下にレバーをつけます。レバーをオンにします。今回はレッドストーンブロックがない場合の方法をやりました。光っていますね。レッドストーンブロックがあったら置いても大丈夫です。ここに線路をつなげていきます。途中にパワードレールを入れるとトロッコが力強く走ってくれます。こんな感じになります。線路を置いたらパワードレールを置き先ほどのように光らせておきます。次にディテクターレール。ディテクターレールの向こう側のブロックを壊してホッパーを置きます。ホッパーの上にパワードレール設置。ディテクターレール下はホッパーにします。前のホッパーを狙ってホッパーを設置。ディテクターレールをホッパー上に置きます。次はホッパーの先にこのようにドロッパーを置きます。オブザーバーをドロッパー横に向かい合わせておきます。
こんな感じでカチカチと音が鳴ってれば OK です。ドロッパーを置いたのにディスペンサーが動いてることになってるね。バグかな。オブザーバーの奥の上を掘って1マス開けたところに粘着ピストンを下向きに置きます。これはオン・オフ機能をつけるためなので、オブザーバーがずっとカチカチしてても大丈夫な場合はいりません。後からレバーをつけるので、上から見て分かりやすいように高いところまで掘っておきます。1マス開けて下向きに粘着ピストンを設置。上のブロックを掘って粘着ピストンを見つけます。ありました。粘着ピストンにレバーをつけて一度オンにしてまたオフにすると、奥のオブザーバーが上に上がり、カチカチと音を立てなくなります。トラップを稼働させるときにはオンにします。するとこのようにオブザーバーが下に降りてドロッパーに信号を送ります。このスペースはいらないのでブロックで閉じておきます。ドロッパーを置くとその下のブロックを取り、土を置いておきます。土の上、ドロッパー前は1ブロック分空いています。土の上にあるブロックを取ります。ドロッパー上にはブロックを置いていきます。線路上にブロックを置きます。ホッパー付きトロッコを線路上に走らせて、ブロックとマグマブロックで穴を閉じます。角にこのようにブロックを置き、中をマグマブロックで埋めていきます。こんな模様になります。次はクモスポナーから5マス開けた6マス目に壁を作ります。中の様子が確認できるように遮光ガラスを使いましたが、普通のブロックでも大丈夫です。土を下に置いた穴が1マス開けた場所にあります。この穴には水流エレベータを作るので壁を作ります。こちら側には出入りできるようにドアを後でつけますが、今は見えやすいようにとりあえず看板をつけておきます。地上との行き来が楽になるように水流エレベーターの斜め前に足場をつけます。次はドロッパー前に置いた土の座標をメモしておきます。先ほど置いた足場の上を地上まで掘っていきます。地上に出たら、先ほどドロッパー前の座標をメモしたところに行って下に掘り進めます。開通。次は地上からドロッパー前の土につなげた穴に水バケツで水を置きます。ブロックに向けて設置します。土のところに行ってワカメを地上まで植えていきます。まずい、酸素が切れた。お願い、間に合って。やったー、地上だー。間に合ってよかったー。赤いハート2個残ってるわ。ギリギリセーフ。どうやら頭装備に水中呼吸のエンチャントがついていなかったらしい。もう少しでデスするとこだったわ。死にそうな思いで植えたワカメを今度はさっさと取っちゃって。
下にある土をソウルサンドに変えます。水流エレベーター完成。あっという間に地上に出れるのは便利ね。次はホッパーとチェストを置いていきます。ここは川があるので少し高めにしました。少しブロックを足して水流エレベーターの水がホッパーに流れてくるようにします。チェスト側のブロックを1個取ってチェストに向かってホッパーをつけます。チェスト上は上付きハーフがいいかな。ホッパーをすり抜けてるアイテムがあるから階段にしよう。最終部分は完成です。最後の仕上げにかかりますよ。四隅に水を置いてスポナーにつけているトーチを取ります。出入り口を塞いで全自動雲スポナートラップ完成。レバーをオンにします。スポナーの近くで少し放置。チェストに糸が入っていました。放置で雲を叩かないでいると雲の目はドロップしないのよね。そこでなんとすぐ近くにもう1個の雲スポナーがあったので、雲の目をゲットできるトラップを作っていこうと思います。中間のブロック取ったら両方のスポナーが見えないかな。ダイヤ密形たくさん固まってるわ。思わぬ収穫で嬉しい。同じ位置から見て上に雲スポナー、下の雲スポナートラップの端がここ。中間にいたらどっちも稼働できそう。スポナーの上2段、下3段、左右前後に5マスの空間を作ります。スポナーの上にブロックを置いて湧き潰しをします。この階段の方向にスポナーがあるので雲をこちらの角に誘導します。下のスポナーとの高さのちょうど中間が立っているこの高さ。距離が思ったよりも離れてるから、両方同時に稼働させるのはちょっと厳しいかな。こちらの角に向けて水を流すのでブロックを3マス ×5 段掘ります。端まで掘ったら誘導したい方向の角を 3×3 高さ4掘っていきます。次は壁に砂を置き、サボテンを1マス間隔で置いていきます。深く掘った上部分にだけ置いていきます。これは雲が上に上がってもサボテンのトゲでデスさせる目的でつけます。こんな感じになってます。後ろには高さにかける幅3のトンネルを、もう一つの雲スポナートラップの端の座標まで掘ります。
適当なところに出入り口作ったよ。スポナーに近くないところがいいね。次はこの部分のブロックを3箇所壊しておきます。高さ2段の部分の下にマス目に、ホッパーとドロッパーを設置。もう一つのトラップ側は高さ2段掘ります。ここは水路になります。地上にアイテムを運ぶ装置はすでにもう1個のトラップの方で作ったのでそれを活用しようと思います。ドロッパーをこの向きで置きます。ドロッパー手前に水バケツで水を1個置いて、ドロッパーに流れるようにホッパーを置きます。水流の上にブロックを置きます。ホッパー手前にハーフブロックを上付き、下付きの組み合わせで置きます。真ん中は行き来するために開けていますが、後から同じようにブロックを置きます。ドロッパーに信号を送るためにオブザーバーを向かい合わせで置きます。オン、オフをつけたい場合は、一つ目のトラップのように粘着ピストンを使ってレバーをつけます。オブザーバーの上にブロックを置いて平面に戻します。スポナー下に水を流します。水バケツ2つを間1マス開けておき、無限水源にしてどんどん置いていきます。水を汲んでおいて3列のところにも水を置きます。3×3 の部分には水が流れていなければ OK です。先に作っておいたトラップの端を削り、水流をつなげます。1列8マスのトンネルを作り、上に掘ってつなげていきます。8マス掘ったら上方向に掘ります。座標を見ながら先ほど上方向に掘ったところと水流をつなげます。ありました。ここですね。水が届いていないのでブロックを削って水を流します。自分が流されてみて検証中。つながっていますね。出入り口を閉じて水路完成です。最後に作っておいた溝の両端に水を入れて松明を撤去。暗くなると一瞬で湧くから注意。ハーフブロックを2個置いて完成。勝手に雲が流れてくるのであとは叩くだけ。左クリック連打で放置すると勝手に経験値とアイテムがたまります。水流で流さずにこの場でアイテムを集めたいときはドロッパーの代わりにチェストを設置してくださいね。